本日も多摩交通局をご視聴いただきありがとうございます。前回の動画では八王子の山梨道を調査し、半ば予定調和ではありますが、八王子と山梨の結びつきの強さが確かめられました。しかしその理由は何でしょうか。そこまで語らないと片手落ちというものです。本日はなぜ八王子は山梨県と結びつきが強いのかというテーマを、多分多摩地区に住んでいない方でも分かりやすいように解説してまいります。どうぞよろしくお願いいたします。列島各地をさまざまな戦国武将が治め、領地拡大に向けた拡築の中にあった戦国時代、南関東、相模や武蔵を中心に勢力を増していたのは北条氏、一方甲斐、現在の山梨を治めていたのは武田氏でした。八王子のあたりは北条氏の領地になりますが、やはり国境に近いので情勢によっては戦が発生することもありました。というわけで、滝山城や由比城など防衛拠点の山城がいくつかありました。これらの防衛力が不十分となると、新たに八王子城が作られました。八王子は甲斐との国境に近い上に山がしで複雑な地形、攻撃防衛ともにやりやすいため、国境防衛の最前線として公的かつ重要な土地だったのでしょう。しかしその後、甲斐の武田氏は豊臣氏に滅ぼされます。当時豊臣氏の家臣であった徳川家康が武田氏に代わって甲斐を治めることになります。武田氏の家臣は家康の家臣となります。さらに北条氏も豊臣氏によって滅ぼされると、家康は北条氏が統治していた関東に移動させられ、江戸に住まうことになります。なお甲斐は家康に代わって浅野長政が治めることになりました。豊臣秀吉が天下統一を果たしても、まだ統治が完全に安定してきているわけではないので、武蔵と甲斐の間の国境警備は重要でした。相変わらず八王子は防衛拠点の最前線として重視されます。それだけではなく、八王子自体、先ほど言及した八王子城が滅ぼされて以降は治安が悪化しており、防衛拠点がこの低堕落では危なっかしいわけです。ここで八王子の治安維持と国境警備の役目を果たすことになったのが武田氏の元家臣でした。武田氏の家臣であった9人の小人頭と、それに使える300人弱の小人は、家康が甲斐を治めていた頃は甲斐の国境警備をやっていましたが、家康が関東に移動するにあたって八王子の治安維持と国境警備を任されることになりました。また同じくかつて武田氏の家臣であった大久保長安は、関東を統治する四天王みたいなもの、関東大官頭とそういうふうに呼ぶんですが、この一人として家康から重用されておりました。大久保も八王子の防衛拠点としての重要性を認識していたため、八王子の治安維持に当たっていた先ほどの集団を千人体制に強化しました。これがすなわち八王子千人同心であります。このように八王子は長らく山梨方面の防衛拠点として認識されてきたのです。八王子といえば甲州街道沿いに並ぶ大規模な宿場町です。駅ビルが覇権を握るまでは八王子随一の繁華街として栄えていました。この立派な宿場町の成り立ちにも山梨が関係しています。先ほども説明した通り、八王子城が落城し統治していた北条氏もやられてしまった当時、八王子の城下町は治安が悪化していました。そこで八王子の復興を任されたのが、かつて武田氏に仕え後に家康の家臣として関東にやってきました2度目の登場、大久保長安です。大久保は治安が悪くなっていた旧来の城下町と八王子城を捨て、浅川の右岸の平地にニュータウンを作ることにしました。それが現在の八王子の中心市街地です。江戸幕府の五街道、甲州街道を整備した後、横山宿、八日市宿、八幡宿の3つの宿場やお寺などを旧城下町から移転、大久保自身の陣屋やその部下にあたる18人の御代官の陣屋も建てました。西側には先ほどの八王子千人同心の屋敷もあります。八王子の治安維持と国境警備に特に力を入れていたことがわかります。さらに洪水を繰り返す暴れ川であった浅川に長大な堤防も築き、治水事業も取り組みました。このように山梨にルーツを持つ人々の働きによって、八王子十五宿と名高い巨大な宿場町が成立したのです。八王子は山がちな地形なので、養蚕や機織りは昔から農家の重要な副業となっていました。また江戸時代には甲斐や信濃、武蔵から八王子の市へと生糸や織物が集められ、
取引されるようになっていました。日米修好通商条約の発効により横浜が開港されると、世界情勢も相まって生糸の輸出品としての価値が高まります。貝や信濃、武蔵、それに加えて、現在の群馬にあたります上州から生糸が八王子に集められ、やり水商人と呼ばれる仲買業者が八王子と横浜を行き来し取引をしました。やり水商人は現在の八王子市やり水という地区のあたりに住んでいた商人集団でありますが、この取引で莫大な富を得ていたようです。明治時代に入ると富国強兵、殖産興業の掛け声のもと工業化が進みます。生糸や織物の輸出品としての価値はさらに増していきます。八王子の織物産業は明治時代末期から大正時代初期あたりで機械化が進み、農家の副業だったものが工業製品へと変わっていきました。こうして八王子は生糸の集積地のみならず織物の生産地としても名を挙げ、桑の都、桑都の異名を取るようになります。八王子は江戸時代より物流面でも山梨とつながっていたわけです。富国強兵、殖産興業の掛け声は同時に交通網の大進化にもつながります。鉄道です。八王子には明治22年に甲武鉄道という私鉄、現在の中央本線が新宿から伸びてきます。八王子から先は関節鉄道、つまり国が線路を延伸していき、山梨県は甲府まで開通したのが明治36年です。中央本線が走る区間というのは江戸時代より五街道の一つとして重視され、なおかつ山梨や長野方面からの生糸の輸送でも使われてきた甲州街道、これに沿う形となっています。人や物が盛んに流れるところにはものすごく地形が急峻で建設できないなどの事情がない限りは大抵鉄道が通ります。ちなみに明治41年には横浜鉄道という私鉄、現在の横浜線が八王子から東神奈川の間で開業します。さらにだいぶ遅れますが、昭和6年に八甲南線が八王子から東飯能まで開通、昭和9年に群馬の倉賀野から伸びてきた八甲北線とつながり八甲線が全通します。ついでに先ほど述べたやり水商人ですが、最新技術の鉄道には勝てず明治時代には没落していったようです。さて、山梨と八王子を結ぶもう一つの主要交通といえば自動車、すなわち中央自動車道です。実はこちらは最初から甲州街道をリニューアルしようという、そういう思惑で作ったわけではなく、成り行きで今の形になったにすぎません。第二次世界大戦に敗れた日本の復興に伴い、まずは交通網を整備強化することになりました。静岡の事業家であり高速道路の父と呼ばれる田中誠一という人は、中央山地に道路をぶち抜いてそこから海側に道路を生やせば三大都市圏を最速で結べるし、中央山地の田舎を開発できるし、日本海側にもつながるから経済が豊かになるだろうという感じの提案をしました。つまり中央自動車道が背骨で、そこから肋骨みたいに道路を作れば良いというわけです。これに対して東海道を通るルート、つまり現在の東名高速道路の方を推すグループも出てきて、中央道派と東海道派が対立しました。結局両方着工することとなったのですが、これについて中央道派であった青木和夫という政治家が、両方作るとか金が足りないだろ、特に中央道のトンネル工事は建設費が高すぎるから、もしそのせいで中央道が完成しなかったらそっちの方がまずいよなと考え、中央山地を迂回して甲府や諏訪、飯田を通る現在のルートを提案し、ルート変更が受け入れられました。これで1000億円くらい安くで建設が可能になったということです。こうして昭和57年、1982年にようやく全線開通となります。大月で川口港インターチェンジへと分岐する支線がありますが、これはもともと中央山地を突っ切ろうとしていた名残で作りかけの区間です。中央本線には特急あずさやかいじが何十本も走り、中央自動車道を使って自動車でも素早く移動できるようになった山梨と八王子、ひいては東京。歴史的に人や物の流れが盛んだったこの区間は、現代に入ってもその流星は変わらず、むしろ強化されました。80年代後半から90年代の頭にかけて、世はバブル景気に沸いておりました。東京圏の地価はうなぎ登りで、戸建て住宅はおろかマンションですら手が届かないような値段になりました。というわけで、より郊外の郊外に家を構えようと注目されたのが山梨県です。代表的な例として中央本線の塩津駅や猿橋駅の近くの山の上にニュータウンができています。
前者は1991年にできましたコモア塩津、後者はバブルから外れていますが1997年に分譲が始まりましたパストラルビュー桂台です。ここまで来れば戸建ても比較的安い値段で買えるとそういうわけになります。また山梨県としては若者が進学する際に次々に県外に流出していくと生産年齢人口が減ってしまいますから、それを抑制するために山梨県に住みながら東京など県外に通学することをお勧めしているようです。定期券の購入費用を助成してくれるようで、何でも東京に下宿するより経済的とのこと。一方八王子は大学のキャンパスが10校以上もある学生の街です。このような事情が相まって、前回の比較動画で示したように八王子への通勤通学人口は他の多摩地区の都市よりも圧倒的に多くなっているんですね。人が動くところには一緒に文化も運ばれます。おまけのような感じではありますが、方言や郷土料理も軽く触れたいと思います。八王子は主に多摩弁という方言だと思います。八王子弁というのがあるのかはよくわかりません。多摩弁の八王子なまりというところでしょうか。多摩弁の有名な語彙はうざったいです。草がボーボーで邪魔くさいみたいなところから発展して、今や若者言葉としてすっかり定着しました。一方山梨県の方言は甲州弁があります。ただ一口に甲州弁といっても佐世保峠の西側と東側では違います。西側の国中地方では国中弁、東側の郡内地方では郡内弁が話されます。国中弁の方は語尾にずら、で、つがつき、東海地方に近い特徴を持つそうです。それに対して郡内弁の語尾はだんべ、べなどで西関東に近い特徴を持つそうです。多摩弁はどちらに近いかといえば郡内弁の方です。同様にだべが使われます。甲州弁由来の語彙が西関東の広域に広まったケースもあります。語尾にじゃんとつける話し方、これは甲州弁が最初のようです。キートと一緒に運ばれたのかは定かではありませんが、多摩はもちろん横浜などにも広まりました。また多摩弁と甲州弁では共通する語彙もあります。例えば硬いことを怖いと言ったり、走ることを飛ぶと言ったりするそうです。もちろん共通しない語彙も多数あります。例えば甲州弁では子供のことをボコと言うそうですが、多摩弁では言いません。しかし現在ではこういう方言が広く使われているという感じはいたしません。私個人の経験だと、同じ世代の間で使われる方言はくっちゃべるとかじゃんとかうざったいとか、そんぐらいじゃないかなと思います。くっちゃべるに至っては方言だというのを初めて知りました。続いて郷土料理ですが、八王子にはかて飯というのがありそうです。ただこれは野菜や鶏肉の炊き込みご飯であって、すごく独特というわけでもなさそう。山がちな地域の農村ならではかもしれません。また八王子で織物工場が盛んだった頃は、山梨や神奈川から女工さんが働きに出てくることも多かったそうで、昼時には宝刀に似た水豚や聖田の玉地というのが持ち込まれていたようです。聖田の玉地は山梨県上野原市の郷土料理で、じゃがいもの味噌煮です。最後に八王子と山梨のつながりをまとめます。まず八王子は山梨方面の防衛拠点でした。続いて甲斐の国からやってきた人たちによって宿場町や仙人同心ができ、現在のにぎわいの基盤ができます。さらに山梨を含む周辺地域からの生糸の集積地、織物の産地として栄えました。人や物の流れが盛んな甲州街道は、鉄道や高速道路の完成によって機能が強化され、ますます活発になりました。このように八王子と山梨は歴史的に見ても切っても切れない関係にあります。山梨中央銀行が支店を構えていたり、山梨関係のお店が八王子に出店したりするのは、昔からの人の流れに裏打ちされた現象なのです。山梨から来た人が最初に出会う東京が八王子であり、東京から来た人が最初に出会う山梨もまた八王子であると言えるでしょう。最後までご視聴いただきありがとうございました。当チャンネルは多摩地区を中心とした交通や地理に関する解説動画、交通バラエティ動画、旅行動画などを投稿しております。高評価、低評価、チャンネル登録どうぞよろしくお願いいたします。